皆様ごきげんよう、案内人のワンダーです。今回は7年前にジョセフさんが配信した動画なのですが、最近の動画でも頻繁に登場する動画ですのでご紹介します。黒い大蛇の予言。今とても重要なことがこの地球で起きています。皆様とその友人の方々が気づかなければならないお話です。私たちの子孫に関わる内容であり、人類にとって水は大きな問題なのです。ホピ族とラコタ族のインディアンたちの予言は今現実のものとなり始めています。ホピ族とラコタ族の予言はほぼ同じお話であり、何千年もの間長老に受け継がれてきました。ホピ族とラコタ族の9つの予言のうち8つはまさにこの時代に起きています。これらの部族はお互いに交流はなかったのですが彼らの予言はとても似ています。8番目のラコタ族とホピ族の予言とは黒蛇がやってきて私たちの川を横切るという内容です。そしてインディアンの7部族は一致団結してその黒蛇を倒さなければなりません。もし部族連合が負けて黒蛇が川を渡り切ったら世界の終わりを意味するというお話です。皆様がどう思うのかはわかりませんが、私はこの原住民の予言をとても真剣に受け止めています。ホピ族の予言で的中した最新のものは海の色は黒く染まり生きとし生けるものは死に絶えるというものです。それは何百万ガロンもの原油がメキシコ湾に漏れた事故のことを思い出しませんか？忌々しい原油が湾を覆い尽くし、強欲な石油会社が原油を採掘したことによりその海に何千年もの間生き続けてきた生物と生態系をことごとく死に追いやったのです。そしてメキシコ湾を破壊してそこでの水揚げで生計を立てていた多数の人たちを失業させました。黒い蛇は380万ドルものパイプラインのプロジェクトで日々57万バレルの原油をノースダコタからイリノイまで運搬します。パイプラインはミズーリー川の下を通りますがそこは世界有数の大きさを誇る大水槽があり、8000万人もの人々へ飲み水を供給しています。そこは原住民にとって神聖な地域であり、ただ石油会社とその投資家を儲けさせるだけなのです。インディアンと環境活動家は数ヶ月に及ぶ抗議をしました。スタンディングロック先住民居留地でアメリカ軍の技術者に対してそのプロジェクトを取り下げるよう要求し、ダコタアクセスパイプラインの一部が停止になりました。石油会社は抗議により工事が妨害されたとして連邦裁判所に提訴しました。そこでパイプラインの警備隊は狂犬病の犬を原住民や抗議者に仕向け、また催涙ガスで攻撃しました。ノースダコタ警察が武装警官と車両を差し向け、まるで戦争を起こすかのような装備で、サイレンを大音量で鳴らしながら5ガロンの催涙ガスのタンクを持ち抗議行動を鎮圧しようとしました。緊急事態宣言を発令しノースダコタ警察は数百人もの人々を逮捕しました。また当局は水際にある抗議者のキャンプを撤去しましたが、抗議者はそれでも抵抗をやめませんでした。そこで150年ぶりとなるインディアンの祭典がその地で催され、60もの部族が集合しました。そこで偉大なる数族の国と銘打って集まったのです。そこで200もの部族が連帯することに署名し、数百もの活動家や組織やブラックライブズマターなどがアメリカとカナダから集結しました。とても素晴らしいこともあり、2016年9月10日にインディアンの部族が集結しただけでなくアメリカ史上初めてインディアンたちが連携したのです。とても象徴的な連帯でした。ノースダコタのシークレットストーンキャンプでは警察がまるで野獣のように集まった原住民に襲いかかり、平和的に集まった人々のキャンプに火を放ち攻撃したのです。バリケードを設置して催涙スプレーを放射し、ゴム弾での銃撃もありました。5ガロンもの催涙ガスの入ったタンクでガスを噴霧し、棍棒で抗議者を襲ったのです。まるで弱い者いじめそのものであり、
乗馬しているところを銃撃して馬を殺しました。女性や子供までも完全なる暴力の犠牲となり、それはノースダコタ警察とダコタパイプライン警備隊によって引き起こされました。原住民に寄り添うなどと言っていたオバマ大統領は全くこの事態を無視したのです。それだけでなくこの事件を隠蔽し、そこで平和的に集まり私たちの水を守ろうとした数千人もの人たちを犯罪者呼ばわりしました。インディアンの七部族が集まった儀式ではスピリットが姿を現し、どこからともなく何千頭ものバッファローが姿を現しました。そしてダコタアクセスパイプラインの予定地を横切ったのです。中にはバッファローの軍団が来たようだと言った人がいましたが、バッファローは彼らにとって全く脅威ではありませんでした。警官隊は何をすべきかを知っており、警察車両に飛び乗りました。皆様にお伝えしますが、バッファローは原住民にとって大変神聖な動物であり、それは全ての部族にとってそうでした。バッファローが姿を現した時は大いなる約束が果たされる前兆なのです。また強さと安定、そして一貫性と大いなる豊かさがスピリットからもたらされることを意味したのです。この写真はスタンディングロックのティピで撮られた写真ですが、太陽が天使の形をしています。これはスタンディングロック原住民居留地が神聖であることを表すだけでなく、このように金の和紙が空から舞い降りてきて原住民が手で触れることを許したのです。金の和紙は原住民にとって最も神聖な生物であるだけでなく、輪廻転生する偉大なるサンダーバードの魂を表します。それは支配と自由、共同体、行動、権威そして決断を意味します。スタンディングロックでの抗議者たちの決断は今全人類に示されたのです。そこで警察は全く新しい行動に出ました。彼らはスタンディングロックにいる医療チームを標的にしてその車に印をつけ、それが走っていようものなら催涙ガスを噴射して走行中であっても中にいる人を逮捕しました。そして抗議者の中で負傷者が出ても誰も治療できなくしたのです。それだけでなくパイプライン警備隊は原住民のふりをして顔をバンダナで隠してトラックで乗り付け、空に発砲することまでしてきました。そうやってまるで抗議者が悪事を働いているかのような偽装をしたのです。そしてソーシャルメディアを使い誰がスタンディングロックで抗議をしているのか特定することまでしました。どうしてこの動きが私たちひいては全人類にとって重要なのかといえば、このようなことが起きていることを知りながらスタンディングロックのために立ち上がる人がいないからです。Facebook などのソーシャルメディアでは私と同じようにスタンディングロックで起きている事実を投稿しますが、これを見て私はとても悲しくなります。人々は未来や子供や孫がどうなるのか分かっているのかと疑いたくなるのです。水は命であり、私たちは水なしには生きられません。どうして水がこれほど大事なのかといえば、インディアンのあらゆる予言が的中し始めているからであり、そのうちの最後の二つが黒い蛇に関する予言なのです。私たちはこの予言が成就してしまうのを見たくはありません。それがまさに今起きている世界の終わりだからです。2015年1月から24件ものパイプラインの事故がアメリカで発生し、少なくとも5人が亡くなり23人が負傷しました。そして数千ガロンもの石油とその副産物が水場へと流入し母なる地球を汚染したのです。そして60もの原住民の部族が再び集結して最近で最大級の抗議をしました。それだけでなくダコタアクセスパイプラインでも火災を伴う事故があり、また10月16日にペンシルベニアのミルズバーグで数千ガロンもの原油が川沿いの工場からサスケハナ川に流出しました。それから2日後にオクラホマで55ガロンものガソリンがランカスター郡のサスケハナ川に漏洩したのです。スノコ社のパイプラインも破損したため地域住民は取水制限を受ける事態になりました。そうやって私たちの命の水が汚され、
忌々しい石油を除去しなければなりませんでした。ですが未だに数千万ガロンもの原油がメキシコ湾の海底を汚しています。今皆様は何をすべきかといえば、私と同じようにスタンディングロックの水を守る人たちのために立ち上がるべきなのです。まず第一に皆様にできることは持てる限りの情報を投稿し、今ノースダコタのスタンディングロックで起きていることや抗議について拡散してください。そこの水は私たちの水でもあり、全世界に石油会社が私たちの水を汚染することはあってはならないことを知らしめましょう。そのような行いは止めなければなりません。もし余裕があるのならノースダコタのスタンディングロックへ行って抗議者と共に抵抗しましょう。今画面に出ているホワイトハウスの電話番号に電話してオバマ大統領にダコタアクセスパイプラインを直ちに止めるよう請願しましょう。またホワイトハウスのウェブサイトから文書を送ることもできます。そして軍隊の技術部やノースダコタの州知事へ電話して、また皆様の地域にいる国会議員にも請願してみましょう。また抗議者への寄付をするサイトもあります。また法的に保護をする基金もありますので、そちらへ寄付もできます。エナジートランスファーの本社にパイプラインを止めるよう抗議もできるのです。それだけでなく地域での抗議活動をするサイトもあります。そうやって一人でも多くの人に抗議に興味を持ってもらい、パイプラインを止めて原住民との協定を尊重し、また石油製品を使うのをやめましょう。そして大手銀行から預金を引き出して彼らが使える資金を減らし、パイプラインへの融資や投資から手を引かせるのです。TD バンクやウェールズファーゴ銀行など大手銀行を支持しない姿勢を明らかにしましょう。私たちの子や孫のためにも、そして将来の水を守るためにも私たちは連帯して手を取り合うべきなのです。この動画を見ていただきありがとうございます。できるだけ多くの方にこの動画を拡散していただき、また私と一緒にノースダコタのスタンディングロックでの抗議に参加していただければ幸いです。いかがでしょうか？当時の緊迫した状況が伝わったのではないでしょうか？ホピ族の9つの予言は過去動画にありますので、右上のリンクか概要欄にもリンクを貼っておきますのでご覧ください。こちらで配信できないお話や、審査に落ちて配信できなかった動画などはメディアブルで配信中です。概要欄にリンクがありますので、ぜひ一度訪れてみてください。今回の動画、気に入っていただけたらチャンネル登録、グッドボタン、コメントいただけたら励みになります。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。